の土手煮を作っていきたいと思います。では早速作っていきます。はい、まずは大根から切っていきます。適当な大きさです。だいたい使う分だけ切っていきます。適当でーす。お好みでーす。量は。で、皮むいていきます。はい、皮がむけました。こちらの皮はまた細く切ってお漬物にしていきます。はい、大根は、薄切りのいちょうでいいですね。こんな感じですね。人の厚みで大丈夫です。では全部切っていきます。はい、大根切り終わりましたので下茹でしていきます。ポチです。はい、では次にこんにゃくですね。こんにゃくも切っていきます。こんにゃくも、小口でいいですね。大体4等分ぐらいですね。4等分にしてでは全部切っていきます。はい、今こんにゃくも切れました。こんにゃくの方は大根がね、大根が下茹で茹で上がるちょっと前に入れて一緒にこん、大根とボイルしちゃいます。それまではちょっと放置です。で、今ちょっと時間ありますので、先ほどねこちら剥いた皮ですね、こちら今水で洗いましたよ、くね、綺麗にね。で、こちらの方ちょっと漬物の方作っていきます。綺麗に洗った大根、まあこれ細切りですね。細切りで大丈夫です。こんな感じですね。細切りですね。こんな感じで大丈夫ですね。こんな感じに切ってもらって、で、このまま何でもいいですよ。タッパー入れていきます。で、タッパーに入れましたら、こちらに浅漬けの素ですね。どんなんでもいいです。浅漬けの素、浅漬けの素と、こちらですね、味付きポン酢、味ポンですね、を1対1入れていきます。はい、今こんな感じですね。あとはお好みで七味ですね、七味唐辛子ね、をちょっと入れていきます。はい、こんな感じになりました。このような感じで、あとはもうそのまま蓋してちょっとつけとけば、だいたい1時間から2時間ぐらいですかね、1、2時間つければもう完成になります。
ではこれはこのままも冷蔵庫入れときます。はい、今ね大根の方がだいぶ下茹でしてどうですね、5、6分ですかね、沸騰して5、6分したところですね。でだいぶ下茹でができてきたので、先ほど切ったこんにゃくね、こんにゃくを入れていきます。でこんにゃく入れたら一煮立ちすればもうそのままもうお湯切ります。はい、もう大丈夫ですね。ちょっとグツグツやって、ちょっとだったら、じゃあお湯切ってきます。はい、お待たせしました。あ、今こちらがですね、先ほどボイルしてお湯を切って、ちょっと流水でね、洗ったすすいだこんにゃくと大根になります。はい、ではまずこちらが鍋を出していきます。で次にこちらですね、こちらがまあスーパーで買ってきたやつですね、豚のボイルホルモンですね、豚のボイルホルモン御殿用ですね。おー、大体これが、350g ぐらいですかね、まあお好みですね、大体量です。こちら入れていきます。はい、今こちらね、具材がこのように入ってます。ではこちらに調味料入れていきます。まず水ですね、水、じゃあただの水です。水 800cc です、 800cc 入れていきます。でそこへ、本出汁ですね、本出汁入れていきます。本出汁を、小さじですね、小さじで3杯ね、小さじ3杯入れていきます。そこへ、みりんですね、みりんの方を入れていきます。みりんの方がですね、100ね、100cc 入れていきます。100cc ですね、 100cc。 であとそこへ、お砂糖ですね。はい、お砂糖の方ですね、大さじでいきましょうかね、大さじで1杯、4杯だね、大さじで5杯入れていきます。5杯入れていきます。今まとめまして、でそこへ赤味噌ですね、赤味噌約 150g ですね、 150g 入れていきます。今このような感じになってるな。ではこちらで火をかけていきます。であと最後にですね、こちらね、ニンニクと生姜をちょっとだけ入れていきます。生姜ですね、ではあとはちょっとね、煮ていきます。はい、今ですね、7、8分経ったところですけど、今ね、こちらね、ちょっと今沸騰してる感じになって、グツグツやってますけど、
この状態で大丈夫です。この状態でそうですね、ちょっと煮汁が少なくなるめどでしょ、20分ほどですかね、煮詰めていきます。そうすると煮汁がだいぶ減って味が煮詰まってきますのでね。ではこのまま煮ていきます。はい、今だいぶいい感じに詰まってきました。こちらで今時間で言うとやっぱ15分から20分ほどですかね、を煮詰めたものになります。だいぶ煮汁も減ってちょっとねとろみが出てきた感じ。ここまで煮ればもう完成になります。であとは火を切ってちょっと冷まして味を染み込ませて、さらに美味しくなります。ではもう火切っちゃいます。でこちらでちょっとね味を落ち着かせるためにもちょっと冷まします。ではもうしばらくお待ちください。はい、お待たせしました。今ですねちょっとさっき炊いてから10分15分ほどちょっとね冷ましてちょっと味を落ち着かせましたので、では盛り付けていきます。最後にネギをトッピングして、はい、ネギをトッピングすればこちらで名古屋名物どて煮の完成です。イエーイ。ではいただきます。